玄関へ両手をついてね、はい、いらっしゃいませお客様、誰もいないんですよ。ああ、団体客ですか。はい、何々のまーって言うな、そうですよ。10人ぐらいずつ埋めてしまうね、みんなね。ほんで、またね、帰って、しばらくしてこう。ああ、また団体さんですか。どうぞ、何々のまー、部屋をみんな埋めてしまうんですよ。そうしたら、ゾロゾロお客さんが来るようになってね、もういっぱいね、もう満員になってきた。しかし、それをやってる途中で女中に見つけられてね、おかみさんが、おかみさん、ちょっと頭おかしいんじゃないかって言われたっていうけどね、それでも続けてやったって偉いですね。これ、念の世界に先描くことなんです。僕はね、こういう話聞いたら実行する人が得だって言うんですよ。しない人はそんな、ああ、まあ、あんな話は、わしとは関係ないわ、なんて思って。それがもう、すでにおかしいんですよ。もう、うちの主人は素晴らしい仕事をしてますって描けばいいじゃないですか。うちの主人はね、さっぱりこの頃不景気でなんて言ったら、そんなこと言ってるから不景気になるんだよ。年俸を描いてるから。うちの主人が今ね、仕事がね、たくさんありすぎ、困ってるぐらい仕事があるんです。ありがとうございますって描けばいいんですよ。構いしない。自分だって人だって構わないんだから。だから主人がチャカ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 働いてる姿をね、心に描いて、あっち行ったりこっち行ったり、ああ、忙しい。忙しいから自分もこんなになってね、忙しい。そのぐらいの気持ちになったらね、主人が忙しくなるんですよ。これは本当ですよ。私はね、これをね、今のね、入れ歯の話とね、あれを先生から聞いてね、もう僕も言わせないの。飛び田家の練成道場を始めるときね、いやー、皆さんね、練成っていうのはね、成長の練成会なんかやったことなかったんですからね。しかも昭和23年でしょ、一番まだ昭和 20年に戦争が終わったときです。一番日本がうるさい乱れたね、米もろくない時ですよ。その時に僕は田舎の方で練成始めたんです。みんなね、本部の理事の方はね、徳久さが練成始めたってね、今頃この世の中が乱れるのにね、誰が来るかって言われましたよ。だってお米はみんな持ってきてもらわないかんだから、配給だからお米はないでしょ。お米持ってきてもらってね、布団がないから布団みんな持ってこいって言うんだから傑作でしょ。だから練成に来る人ね、玄関のずっとね、電車を迎えに行ってるとね、こう布団を担いでね、こうして来たのが、ね、あら練成だってわけで、みんなそれ見ただけで、あ、これ練成に来たって言って連れてきたもんよ。ほらもう東北の方から見とっても布団担いで来ましたらすぐ分かったね。そういう時代にね、練成やったんだからね。ところがね、私はそれ病院をやる予定だったから、練成に変わったもんだから、本部がね、その当時お金がなかった、独立会計でやると。もうね、本部から援助しないからね、大きな建物を買ったんだから、その建物をお前に任せるから、お前がその人を集めて、お前が自分でね、責任持ってやんなさい。これやらされたのが私には非常に良かった。だから何をするんだ、まずお金とね、そういう運営とかそういうことを変えながら仕事をしていくっていうことの癖がついてきたわけですよ。それがないとね、ただお金を使いっぱなしで後がついてこないと大変なことになるんでね。だから私はそれをやらされたのは非常に今になってみるのが良かった。その時は苦しかったですね。お金がないんですからね、練成に来なかったら、だから僕は職員全部集めてね、20人ぐらいおるんですよ、職員は。それでその職員が全部集めて家族入れたら20人ぐらいおったんですよね。その時にこう、練成会員が来なかったら、あんたらに給料払えんと、飯も食わせんと、だって米を買う金がないんだからね、それ祈るじゃないかと、真剣だぞと言ってね、みんなでね、もうすでに練成会にたくさん来ております。だからね、あんたらの祈りが聞かれるか聞かれんかによって練成に来るか今回決まるんだからね、祈んなさいって言ったらね、まあ、真剣に祈ったね、みんな。ほんで一人来ると、ああ、いらっしゃい、ありがとうございますってね、もう何でも生きてもらったら嬉しかったんですね。そういう時っていうのは素晴らしいですよ、やっぱりね。だから、そういうふうな念を描いて、まずね、もう祈ることですね、いろんなことをするときにね。だから、心の世界にね、まず描かないものは出てこないんですからね。もう反映するならね、もう自分は栄えて、自分の商売はね、ものすごく栄えてるんだとこう祈ることです。いろんな設計図をね、心に描いてね、それで祈ることです。前にも申しましたけど、八尾藩の和田社長がね、先生、私は日記を書いてますって言うんですよ。そうですか。どんな日記書いてるんですか。今日一日にあったね、いいことだけ書いてる。悪いことは全然書かないんですね。これは素晴らしいですよ。
今日一日あったことのいいことだけずっと書くわけです。いいことだけ書くっていうことは年にね、今日こういうことがあったと、明日もいいことあるだろうって念を描くんです。書くっていうことはまとめることなんです。心の中で整理することです。だから皆さんもね、一日にね、今日こんないいことがあったっていうことをね、箇条書きでもいいからね、こういうことあった、こういうことあった、こういうことあったっていうだけに書いてくるんですよ。そういう癖をつけるとね、もう嫌なことばっかり日記に書く人があるね、あれ。愚痴こぼすようなこと。あの人があんなこと言った、このバカ野郎なんて書いてね。あんなこと書く代わりにね、いいことだけ書いてくるんですよ。これは和田さんに教えられました。素晴らしいね。あんたさすが成長のようじゃないって僕は言ったんです。だからね、そういう、こう、念にね、の世界にいいことをまず描いたり書いたりすることね。喋ること。そういうことをね、なさるとね、いろんなことが変わってきます。だこの中にいいものを描かなかったら、こっちに出てこないっていうことですよ。これはもう先生がここに書いてらっしゃることは、非常に素晴らしいことなんですから、すべてのことに当てはまりますからね。それからその次。ですから物質は一興無であって念の影に過ぎないということになるのです。近代科学ではこの物質というものは結局は電子から成り立っていると言われます。言います。しからば電子とは何かというと、それは要するにエーテル内に起こったところの渦巻き。つまりエーテル内に結ばれた無数無限の泡が電子であって、この電子がいくつも集合して物質はできているのであります。それではそのエーテルとは何かというと、それは科学者にもわからない。エーテルはそんなものはないという説がある。説もある。エーテルとは目に見えない、手にも触れない、無味無臭、味もなければ匂いもないものであるというのですから、結局エーテルとはないものということになるのです。何もないものから何かができたというと、科学的精神が承知しないので、エーテルというものだと名前をつけてあるかのごとく無を仮想させたのであります。何もないものの無の渦巻きが電子で、その電子を寄せ集めたものが物質だというと、そこに何もないものを渦巻きし、泡を結ばせる何かのエネルギー、何かの力がなければならない。つまりこの力、これが念なのです。こう、渦巻きですね。念です。無から渦巻きを作り出すもの、これが神の念なのです。その念というものは、何もないものを無を材料として地上に様々な姿を表す働きを、なすものであります。だから物質は念の影なのですと書いてあるんですね。だからね、例えばね、皆さんがこの次にも書いてらっしゃるけどもね、念をね、強くこう持ちますとね、このいろんなものがね、念によって集まってくるんです。集まってきますね、欲しいものが集まってきます。そういうことなんかでもね、私の知ってる人でね、非常に面白い人がいましてね、その人もね、骨董品とか古物が好きな人でね、面白いこと言ってましたね。こう、店を通っててね、街を通っててね、この古物屋があるとね、スーッと入りたくなる店には、必ず私の欲しいものがある。私を呼んでくれるっていうですね。そういう信念を持ってる人がいましたね。僕らも呼んでくれりゃいいのに、さっぱり。僕を呼んでくれるのはガラクタばっかり。ろくなものが呼んでくれないね。いや、本当にね、そういう信念を持ってる。だから本当にその通りね、行ったらそこにピッと目につくっていうんです。谷井先生がそうでしょ、ホルムズ博士のね、人生は心で支配せよっていうあの本があるでしょ、先生の。あるいは成長の絵の先生が悟りを開きになる前に神戸の書店の前をずっと通ってたらね、思わず引きつけられるに入ったら、一番目につくところにパッとその本が、英語の本があったわけです。それを一冊パッと買って帰ったんですね。これは日本からアメリカの本を見て注文してですね、それが来るのよりもまだ早く日本で、アメリカで出た本を船乗りさんが船の中で読んで、その神戸の古本屋を売ったもんらしいんです。だから注文したより早く来て、それを私にパッと引き付けられて、私がそれを読むようになったんです。それが心のね、世界、人生は心で支配せよっていう本でね、これが一つのやっぱり成長の基礎になってるわけです。心の法則の基礎になってるわけですね。だからね、もう先生がね、こういう、これからも出てきますけどね、仏教のものすごく難しい言葉をね、もうスポースポとこう出してらっしゃる。で、仏教の研究家がね、いつもね、
谷口先生はどうしてあのね一番あんないいところだけをねこの成長の生命の人の中に書いてらっしゃるんだろうかってこう言うんですよ。先生に僕もお伺いしたんです。僕もねああいうふうになってねちょっとこう仏典を開いてみたらあいいとこだと思ってシャッと書けるようになるとね楽ですからね、先生のお伺いしたらね、いや君ねどこでも開いたらちゃっといいとこがあるよってこう言われて、そうはいかないね、僕ら開いたっていいとこないねこうちょっとねいやそれはねやっぱりね先生はねこれはねどういうところからでもね自分の欲するものを引っ張り出すことができるんですね。でまた常にそういう念を持ってらっしゃるから念が合うわけです。スターデイリーっていうあの有名な盗賊が人を指導するときにね書いてありますね、聖書をねあの厚い聖書をねあなたどこでもいいから開いてごらんってスパッと開くんですね。開いてその聖書の中のどこでもいいから目をつぶってこう刺してごらんって、刺したところを読むとその人に一番いい言葉が出てくる、そういうことを言ってますね。だからね聖書とかねそういう仏典とかいうような素晴らしい本っていうのはねそういうもんなんですね。だから念を持ってるとねその念がね形になって現れてくるっていうことをねこれを覚えてらっしゃるという、はい、それでその次行きましょう。その頃陸軍科学研究所長をしておられた久村中将の令する圭一君がある日清張の駅で話された興味ある話があります。この圭一君がある夜親類の娘さんが亡くなった夢を見たのであります。すると圭一君が夢に見て3日ほど経ってから本当に夢に見られた親類の方が亡くなったのです。それで圭一君がその家に行ってみると驚いた。というのはその部屋の様子が圭一君が3日前に夢に見た通りなんです。額の置き具合から部屋に置いてある品物からお悔やみに来ている人まで夢とそっくり同じだったというのです。これは念の世界で3日前にその人はすでに死んでしまっていたばかりではなくない、3日前にすでにお悔やみに来る人たちの姿その位置物品の置き場までちゃんと定まって決まっていたのです。お悔やみに来た人から考えてみればその日にその人は自分の自由意志でお悔やみに行ったように考えられるのですがそうではないので、3日も前に念の世界念のフィルムではもうそのことはすでに出来上がっていたのです。ですから要するに物質は全て念の影というより仕方がないのであります。こういうのがよくありますね。正夢って言って本当のことがありますね。夢は潜在意識って言うんですけども、やっぱりそういうふうに見出す。その次までやってみましょう。よく成長の絵で欲しいものが欲しいと思ったものがスーッとやってきたというような功徳をいただいたという霊状がたくさん来るのであります。お菓子でもリンゴでも欲しいなと思うと、ちゃんと向こうから入りようなだけやってくるという、実に神秘のありえない変なことだと最初の方は思われるかもしれませんが、そうなるのがむしろ当たり前のことなんですから、皆さん。いいですか、皆さんね、欲しいと思うものがスーッとやってくるのが当たり前なんですって。来ないのはまだ思わないのね。思ったって来やしないなんて思ってるから来ないよね。いや本当ですよ、思ったら必ず来るという信念を持ってたら来るんですね。これはね私もね不思議にねこういうことがよくありますね。私はね欲しいなと思う時にはね向こうがもうすでにあげたいなと思ってるのはこう感じるんだと思いますよ。向こうが僕にあげたいなと思うとねこっちが欲しいなと思うのを感じることもありますね。だから先向こうが送ってから後でねこっちが欲しいなと思ったらあれもう来たっていうようなことがありますね。あそういつもそうだと調子がいいんだけどもいつもっていうわけではありませんけどね、これはありますよ。皆さんでもきっと経験があると思いますね。子供なんか実に素直ですね。お菓子が食べたいって言ったらちゃんと人が持ってくる。私は家内と二人で子供がなかったでしょ、満州行った時に。でね、子供がないからね、もう子供のない間に人をね、人に奉仕しようじゃないかってね。毎日毎日お客さんも、僕のところもいつもね、3人や4人のお客さんないことないんですよ。そうすると不思議なもんですね。あれね、あの当時戦争中ですからお酒がなかなか手に入らない。ところが私がお産する人はね、ほとんど軍属なんです。そうするとね、お祝いにね、先生とか言って軍人さんお酒持ってるから持ってくるわけです。僕は酒全然飲まないでしょ。そうするとね、
落ち着かないと二人で、おい、今日は酒好きのが三人、あれとあれがあれが来るぞって言って言っとったね。ちゃんと酒の匂い嗅いだように食いますよ、ちゃんと。で、その晩その酒みんな飲んで帰るね、もう夜まで。で、みんな僕は出してしまう。僕は飲まないんだからね、出してしまう。そうするとね、その次にお菓子くれるんですね。そうするとね、お酒ご馳走した人がね、先生は酒飲まないかとお菓子持ってくるでしょ。そうするとね、あ、今度はね、菓子の好きなあれとあれがあれが来るぞって言ったって、ちゃんとそれが来るんですね。もうそんなことの毎日毎日連続でね、もう人のふんどしで相撲取るっていうのがね、人からもらっちゃそれやって感謝されたあれ、あんなの調子のいいことないですね。僕は買わなくてもいいんです、サービスだけしたらいいんです。もらってやりもらってやりですからね。これが無限供給の循環ですよ。あのね、皆さんね、回るのがね、循環なんですよ。実業家なんていうのはね、あのね自分の金で仕事するのは誰でもできるんですよ。人の金で仕事するようになったら一人前なの。本当は人の金をね、銀行でも何でもね、金を集めてね、その金を回すようになったら一人前なんですよ。金持ちになるほどね、自分の前を金が回ってるんです。こう流れ止まったらおしまいですよ。流れるのが腐ってしまいますからね。本当にね、流れてるうちはいいんですね。僕はいつもね、社長さんたちに言うの、あんた方がね、金をね、ごそっと儲けようなんて思ったら大変だと。そんなことすったらね、止まっちまうよと。ぐるぐるぐる自分の周りを回ってらね、それ素晴らしいんだよと。だからね、ヤオハンなんかでも平気ですもんね、あの社長さん。借金ありますか？ええ、50億ほどありますなんて言ったら、はーってね。僕なんか50億なんて聞いただけでたまげる、そっとするね。平気ですよ、50億あります。ね、もうこれ減った方でしょ、なんて言って、平気なんて。やっぱ借りてあげないと銀行は貸しませんのでね、なんて言ってね。もう平気ですよ、50億あるって言ってね。もう50億ったらちょっとね、大変なお金ですけどね。100万ドルが3億ですからね。だから大変なお金ですよ。そういうお金でもね、平気なんですね。大きい人ほど借金が多いんですよ。谷口先生はね、借金のできる人はね、借金のある人は素晴らしい人だって言われますよ。借金する力があるから借金ができた。そうだね、僕ら金貸してくれたら誰も貸してくれないからね。僕が銀行行って、おい50億貸してくれたらお前出ていけってね。ヤハンの社長さん50億借りるだけ素晴らしいんですよ。皆さんでも借金があったらね、俺は借金ができるだけ素晴らしいんだと思えばいいね。本当ですよ、これはね、借金ができるね、力があるからできてるね、借金が。そう思ったらね、借金がね、気にならなくなるってね、先生が言っておられました。もうちょっとこう読んでみましょう。もうあんまり時間がありませんね。このね、医療の問題だけがやってくるっていうね、お菓子でもリンゴでも欲しいなと思うと、ちゃんと向こうから医療のだけやってくるという、実に神秘のありえない変なことだと最初の方は思われるかもしれませんが、そうなるのがむしろ当たり前のことなんです。念の世界に作り出したものが、この現象世界に投影してくるのですから、我々の念のフィルムに、リンゴを描けば現象界のスクリーンにリンゴが映し出されるということは何の不思議はないでありましょう。それにはまずこの現実世界は影に過ぎないということが分からなければならない。けれどもそうしたら現実界は無視されて人間が怠け者になりはしないだろうか。そんなに現実を軽視するのは正しい思想ではないと考える人もあるでしょう。ただ思ったら出てくるというのはね、そんな難しいことを働かなくていいじゃないかと。そうじゃない。しかし現実をこの現象界を軽んずることが無を悟るということにはならないのでありまして、成長の絵では現実界を軽んじようとは決して言っていない。ただこの現象界を映し出しているところのその源の世界を把握して活動写真を映すフィルムを掴んで、この肉眼に見える世界はその影に過ぎないのだということが分かれば分かるほど、全ての現れが実相を映し出し自由自在に命ごとくなるというのであります。ところがこの現象世界を影だと思わないで実際あると思って執着して引っかかっていると、かえって我々は不自由に自由自在でなくなる。例えばこの柱でもここにある以上動きの取れない硬い存在物だと考えている以上、今自分が立って向こうへ行こうとすると柱が邪魔になる。そうなると物事は全て動きの取れないものだということに考えられて、人生でも運命的に悲観的になってくるのです。この悲観的なフィルムを取ってしまって、フィルムをすっと
向け替えれば、好きなように現象世界も動いてきて、こんな住みよい世界はないということになる。現象世界を軽視するどころか、現象世界は念の影だという原理を把握すれば、この世は自由自在、自分の好きなように操縦することができることができるのであります。だからね、こちらをね、ものというものがね、ものというものがあると思ってね、これを何とかしよう何とかしようと思うとね、とっても大変なことがある。この壁でもね、向こう行こうとするとね、この破っていかなきゃいけないでしょ。そうでなくてね、念の世界にね、この心によって形が念の影だってことを分かればね、こちらをガタガタする前にこちらを変えていけばいいわけです。これが成長の絵の考え方ですね。だからもうまずね、欲しいものがあったらね、欲しいものを心に描くと。で、我々はね、こういうものがあってこれを動けないというようになったらね、こう馬車マンみたいにこうまっすぐ行ってる時はそうですよ。しかしこれはね、ちょっと知恵があったらこう回って出れば向こう行けるっていうことが分かるんですからね。心によってどこでも分かるんですからね。だから私たちが物にぶつかる前に心を変えたら物がどうでもなるんだっていうことが分かったらね、非常に楽なんですよ。物質は本来ないんだと、心の影なんだっていうことが分かったらね、非常にむしろ自由自在になるんです。お金なんかでも自分の心の影だということになればね、肉体でも心の影だっていうことになればね、心を健全に保っとれば病気なんかしない人間だっていうことが分かるでしょ。どうしたら病気にならないで済むだろうか、何食ったらいいだろうか、そんなこと考えなくてもいいんですよ。本当にそういうことを考える前に心をいつも健全にしとればね、肉体はそのまま現れてくるということになるわけですからね。だからどうぞそうしていただいてね、ご自分の心をね、まずね、先整備するということをお考えいただいたら、今日はそのお話が主でございます。じゃあどうもありがとうございました。